皆さんどうもよろしくお願いします。ドラゴン TK です。では、ね、今日もシャルコムズ悪魔の子やっていきましょう。では行こう。でね、関与した可能性がある人物についてね、質問ね、やっていきたいと思います。道をね、前回証拠は見たんで、ならばあとはね、こっち側ね、ちょっと待って、こっちは何かある？今ふと思った。こっちは検案室やったよね。検視、あー、名もないね。ちょっと気になったからね。うん、よーし、でやっていくのが、 Please escort this suspect for interrogation. よし、ありがてえ。Good day to you. My name is Sherlock Holmes and I am assisting the police with their investigation. I'm Benjamin Fowler and I was arrested by mistake. I swear it. You have not been arrested, Mr. Fowler. わけではない。あなた目撃者としてここにいる。But I saw nothing. I swear. Let me go. 事故。Could you tell me what you were doing at the scene of the accident? I was working on the square statue. I worked for the council. I swear it. していた。使って本当だ。With electricity?Yes, sometimes. I repair electric lamps, but I'm not a specialist. I swear it. It's new, isn't it? And complex and dangerous. Mr. Holmes, I know you're a great detective and you understand me, so please let me go. I know nothing. I swear. Yes, you swear it. I know. ちょっとめんどくさそうやった。めんどくさそうやったよ。ちょっとシャーロック・ホームズめんどくさそうやったよ。大丈夫か？え、なに？どこ？どこ？あ、なんか、ん？あ、これか、これか、犬のタトゥー、ギャングル一味。うわ、また犬のタトゥーかよお前。ちょっと待って、いい、何かが来た。十字架、送信口ちゃうか。新春ギャングで新春向かうやつっておらんやろ。めっちゃ俺そぼったわ。こいつ、え、何、タコのある手。お、肉体労働者。なんでこっちに来た？おお、なんか来た。お、黄色い爪。あ、黄色い爪ってね、喫煙者のあれでもあるからね、まあ、喫煙者の方にしとこう。で、どこ？なんかどっかにあんの、ここ。あ、これか。あとこれか。応急処置を負傷した足。あ、こいつな。観察確認。あ、不正確でした。不正確でしたね。うん。なるほどね。なるほど。そういうことか。被害者と知り合い。あれ？これ出てくるんや。First time I ever heard it. I swear. 本当に？どれや？どれや？どれやっていうな。うん。それがな、ちょっとな。うん。いまいちちょっと分からんけど、ラスコは、どれにするかな。ちょっと待てよ、ちょっと待てよ、証拠を閲覧した方が早いかな、これは。うん、犬のタトゥーかな、証拠。But your tattoo resembles his. You are in his gang, are you not? やっぱね。ずっと昔。No, it was a long time ago. Already forgot. I swear. それやったらさ、何で今でも犬のタトゥーしてんの？ But I ain't proud of what I did. それは思うねんけど。My parents, my brothers, dogs and cats all died when I was a lad. I wouldn't have survived otherwise.よし、じゃあ次こいつか。Please escort this suspect. 質問したいことがあると。こちらの容疑者を連れしてくれ。ウェーイ。Good day to you, sir. いや、やっぱりいつもなんかあれ。Why am I here? あの、大丈夫？なんか。You are a witness to murder. Of course. 目撃者。Well, it wouldn't be the first time that the police jailed an innocent man in order to close a case. No one has been charged yet. まだ？大丈夫？なんか。なんかかかってんじゃん、容器かなんか。
Did you perhaps see anything in particular during or after this disaster? Yes. I saw part of your bourgeoisie burn up and explode. It was spectacular. Why did you remain in the square? Why not seek shelter? Like the rest of the sheep. There were some wounded comrades. Workers. I wanted help. やばいやろこれな。Do you have any electrical knowledge? How do you know about that? 心の中が読めるのか。There are electrical wires amongst the buildings. 電線を見つけたよ。Clever. Yes. I'll teach electrics. おお、電気学を教えてる。独学なんや。やるなこいつ。So we're not as dumb as you might think. And I don't want to work for bosses anyway. 誰かのせいで働くのもあっぴら。まあそういうやつおるわな。うん。俺はただ単に、なんか働く気力というもの自体がなんかないんやけど。なんか欠けてんよな、俺には。病気これ。病気であってんの？貧乏やろ。恐れている。病気。不健康。いや、それ病気やろ。何か恐れてるって何を、無政府主義者の象徴、こいつ 無政府なんや。え、何これ。ちゃっこしょっけ。あー、貧乏ね。あー。黒い唾液。軽肺病。あかんやん。いや、かかっとるやん。やっぱあかんやんか。いや、怖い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 。電気によるやけど、電気を扱うからね。あ、これで俺、感染した。やった当たってた。やった当たってた。ねえ、たまにね、これね、不正確やったりするからね、俺ね。You have a severe cough. Are you suffering? 軽肺病やろ。It's only a cough. ただの風邪、ちゃいと危ないびくさい。黒い唾液でー。 Why not be honest with me? You are spitting up black fluid. 痰を出せるじゃないか。 Well observed. Yes, I have enough coal dust in my lungs to fuel an entire London district. You were a miner then? 炭鉱夫か。 Since the age of 13, yes, at the Newcastle mines. 15 years of coal. Those were brilliant times. But now it's over. I don't want to die in those holes like my father and my brothers did.金のために、金のために親父は兄貴は死んだのか。かわいそうに。え、で、あとは？It's a mistake. I swear it. I shouldn't be here. ちょっと待って。奥のおるやつどうやったらいいの？ Condemn me to death. ちょっと。え、嘘。The proletariat will win. え、ちょっと待って、これ。これさ、ちょっと待ってよ。ちょっと待てよ、ほんまにさ、それちょっとやばくねえが、警察から逃げ出した容疑者を見つけ出せ、人物に質問せよ、今これやってんねんけどさ、え、ちょっと待って、はい？ちょっと待って、え、あの奥のどうやったら出てくんの？え、ちょっと待って、マジで。一旦ちょっとじゃあ、お、あ、なんかアーモンド病院あんねんけど、アーモンドじゃない、アーモンドちゃうで、アーモンドやでって。で、アーモンド病院に来てんけど、え、何をどうしたらいいの？ I'm apparently どうやらここは孤児病棟のようだ。ほう、孤児病棟。へえ、なるほど、子供がおんのかな。 I'm apparently in the children. うん、それはわかったって、それは分かったって。え、何どうしたらいいんこれ。子供寝てるわ。え、何もすることないやんか。え、はい、いいやな、お前。あ、これか。よいしょ、これや。ウッチャーの奥さん、これは若くして死んでしまったと。ああ、なるほどね。もしブーチャーさんも当病院でお嬢様の入院治療の受け入れをいたしますと。お嬢様の症状が安定しないため移動には細心の注意が必要となります。その際の費用は患者様ご負担となりますのでご了承ください。また入院に伴う宿泊治療等についても全てお支払いの義務がありますと。お嬢様の症状によって異なるため、最終的な請求額は今こちらの手紙で報告することはできません。しかしながら、かなりの額になることは避けられないと思いますので、どうかご留意かな、いただきますようお願いいたします。
なるほど。入院書類。お、ここ調べられんのじゃ。あ、まあ、じゃあ、ちゃうかった。ちゃうかった。こいつか。せやね。Mr. Reginald Butcher, I've come from Scotland Yard. Might we talk? All right, but not too loudly. She's finally asleep. She your daughter? My pretty little Nell. ほう、重い病気にかかってる。逃げたことを謝ると。I'm sorry I ran, but I had to see Dr. Blowberry today, and the policeman. 病院の予約か。I understand. うん、状況わかったよ。うん。じゃあここで治る見込みは。It'll take a long time. でもきっと治ると信じている。Confident that we'll win this fight. なるほどね。I can't bear to think otherwise. 何の病気なの？ Probably just a question of money. それが知りたいよ。What are you talking about? It's a question of willpower. え、何？一体な、一体どうしたのそれ？え？ああ、これかななら。I do hope so. 一応。Although the treatment at Karolinska University. 治療費はかなり高額。まあね。Yeah. ブルーベリー。ちょっと待って、ブルーベリーみたいな感じの先生やめて。あとは娘が一人と、まあね、こう全然血はつながってないねんけどね、でね。We'd sacrifice our lives for our children, would we not? Yes. Of course, yes. バー合わせとんなこいつ。バー合わせとんなこいつやな。ロンドン地下電気鉄道局で働いてる。お、これ一番怪しいやんか。I am indeed. Why do you ask? It is of no consequence, but tell me, what are the reasons behind the problems you're experiencing at work? Problems? 問題何のことでしょう。ちょっと。会社からの手紙かな、やっぱな。これはね、やはりね、すでに警告書を受け取っているはず。Yes. I'm often late to work. 遅刻が多いと上司は My boss doesn't understand my situation. しょうがないよね。Since my daughter became ill. I see. Coincidentally, we found one of your company's cabs in the square where the accident occurred. 会社の場所。Really? Why was it there? I have no idea. 何かご存知？ No. か？いや、ないとも。A week ago, we had a technical cab stolen. もう盗まれたんかい？一週間前に。ありえないことではないのか。なんかちょっと見ていこうか。不正確になる可能性は大やけども。どこや？ここにはない。ここにはないのが分かった。あ、こいつが。これか。気象。鉄道気象区員ね。オッケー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 。うわ、え？結婚指輪。結婚してる。まあ、それは知っとるよ。さっき見とったもんな。写真を最近磨いた靴ピカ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 のグッズでしたとさーってな子供じみた腕は娘からの贈り物じゃねえかなならばえなんかまだ一つあるのかあここやちょっと待ってあじゃあウェイちょっと待ってよりよりの高価なベストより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 の高価なベストえどういうこと裕福だった古着、裕福だった。あっぽいな。こんな気する。あ、完成した！やった！立ってた！やった！立ってた！ねえ、よかったよかった。で、あとは調べるところはここが。で、これはメリル・ブッチャーと。なるほど。お、いけてるやんか。お、逃げた容疑者。あ、見つけ出せ。あ、そういうことな。それは終わったんか。なるほど。お、なんかいろいろ終わってるけど、いろいろ終わってるけど、事故現場にあるバレルバケットの下にある下水道を調べよう。え、まだ調べ終わってなかった？えってな。じゃあ一旦そこまでカットですね。オッケー、行きましょう。よくわからんねんけど、下水道を調べろってなんかね、まだちょっと。やり残してることあるんでしょうね。事故現場にある店、バレルバケットの下の下水道を調べようってことなんでね。じゃあ、ちょっと待って。ここどこや？あ、ここか。あ、そや、こっち側行ってない。じゃあ、行かれへんのか。行かれへんのか。ちょっと待って、俺。ちょっと待って、俺。ちょっとぐだっとるで。
大丈夫かって、あ、こっち行ってない、あ、これや、こっちやわ、こっちやわ、絶対こっちやわ、ちょっと待って、絶対こっちなんかなあ、違うし、え、違うのかい、違うのかい、ちょいと待てい、マジで、え、どこ行きゃいいんこれ、まあ行ったところまででガッとしてもいいんですけど、ちょっと待って、マジで、え、何かすることあったんこの中で、え、ちょっと待って、ちょっと待ってやな、お前な、ここも開かんしな、相変わらず、ちょっと待てよほんま、じゃあ何をすればいいのかな、ここか、調べを切っとるよな、ちょっとブリルブッチャーのとこに行ってみます、ならこれちょっとわからんわ、もしかしたら違うところの下水道かもって、それはないわな、下水道調べよってだってここしかないやんか、ちょっと待ってよマジで、事故現場にあるやろかな、ちょっと待てよ、うん、まずなんか調べきれじゃないんかな、ちょっといろいろ行ってみますか、なら、で何かあったらそこから再開ってことでやりましょう、ちょっと待てよほんまにちょっと待てよほんまに、これはえらいこっちゃ、えらいこっちゃ、パンナこっちゃ、違うわな、うん、あ、これか、ここか、え、何、どうしたらいいんこれ、ちょっと待てマジで、ここやねんわ、 きっとここなんやわ、これやろ、で、あ、これか、ダメだこれ、これだけか、あと、あ、ぽい、あ、そうやったんや、なるほど、それだけが残ってたんやね、うん、ちょっと俺忘れとったってことやね、これね、じゃあ一旦、まあそこ、ここまで来たんで分かったんで、一旦スコットランドヤードに帰りましょうか、よし、来たけど、あ、あとは水陸交換か、ラスコイジミのタトゥーがファウラーの仕事ではないよ、何やったっけな、ベンジャミン・ファウラーか、これかぽいなぽいなやね、うん、お、またなんか出てきたね、てかその前に一旦ね、全部これ適当にやっていってで、あとこれはレオナルド・ブッチャは地下電気鉄道局で働いていると、詳しい可能性がある、で、あと手がかりに戻って、電気技師と仕事上の問題ではないと、あー、重症娘、じゃあ電気じゃないんかい、感電子かぽいね、やっぱりされたやっぱりされたよっていうね、ブッチャーの罠、レオナルド・ブッチャーは電気について詳しいと、そういうことやね、違うか、複雑な罠、やっぱこっちやね、うん、お手の物だろうっていうな、それやねやな、どっちやろな、これな、最初ちょっとやっとってんけど、まあいっか、先生の犯罪者
ちょっと待った、こっちやね。そんな気した。まだか。じゃあ、あとは、これか。ぽいね、やっぱり。もし問題視されている。お、まだなんか出てきたよ。ウェーイ。レオナルド・ブッチは犯罪者ではない。病気の娘がいる。盗みに協力するような危険は犯さないだろう。まあ、せやねんな。てか、あかんかった。まあ、え?申告すぐに、あ、手術して、あ、なるほどな。手助けしたと。あ、まあ、そうすると、あ、これ、こうが、こう出てくるのか。ブッチャーが殺人鬼と。まあ、一応全部。よーし、これか。どっちや?で、あとは、おう、これとこれか。おお、何やこれは。何かが出てきたよ。うん、ベンジャミン・ファーラー、仕事で時折電気を扱っているが、専門家ではないと。うん。俺はね、やっぱりこれが犯人やと思うね。レオナルド・ブッチャを有罪とします。これで続けて、うん、金のために殺害した。うん、銀行を襲っただけでなく、共犯者全員を殺した、殺害した危険な犯罪者。牢屋入れるべきだろう。この道徳的選択でよろしいですか?これ道徳的なのか?道徳的なのか、まあね、そもそも Mr. Holmes, Mr. Butcher, say goodbye to your daughter. We are arresting you for robbery and murder. What? You can't do that. What happened to my girl? You should have thought about that. You monster. Even if it were true, what would a bank's money be worth against the life of a child? I love you, Meryl. Murder is never proof of love. Now please, come with us.これが本当に当てるのかどうかは分からんけどねっていうね。まあ、受け入れよう。うん。はい。おお、大惨事。いけた。熱き夢よ。え、熱き夢よ。では、今回はここら辺までですかね。では、ご視聴ありがとうございました。キリンでね。一応ね、僕はね、YouTube 上でゲームタイトル、ご存知縛りというものをね、一緒にやってるんでね。プレステ3と4とスマホのゲーム今度でやっております。でね、今 A の方でやってますんで、エンチャンターもね、もしあげれば見てください。でね、あと Twitter の URL とかも、うん、概要欄のところに貼っておきますんで、もしあげればそこから飛んでフォローお願いいたします。ではさらば。